よし。あ、今日は友達と海に潜りに行ってみようと思います。あと春イカの大きいアオリイカが海の中にいないかなっていうのもちょっと気になってます。小さな入り江から海に入り、岬の先端を目指します。入り江の出口あたり、海藻の林を見つけました。岸側にはガラガラとした岩の斜面、沖側には砂の平原が広がっているようです。カサゴは石の上が好きなようです。魚を見つけました。潜っていきます。魚を驚かせないようにそーっと動きます。これはイシダイです。おいしい魚。久しぶりの海。狙っていたイシダイが取れて、ほっと一安心です。潜る前にはゆっくりと息を整えます。何も考えずに連続して潜っていると体内の酸素が低下し、急に意識を失い死んでしまうことがあります。鮮やかな赤色、キジハタです。おや、ゴンズイの赤ちゃんでしょうか。なぜか水面ギリギリを泳いでいます。どこかに向かっているのでしょうか。変わった貝を見つけましたが、残念、ヤドカリです。小さなアジの群れ、大きくなりどこまで泳いでいくのか。エギです。
岩の上にはそこら中にウニ、サザエ、謎の貝が転がっています。砂の上、魚を見つけました。命中。簡単そうに見えますが、意外と難しいのです。マゴチです。石のそばになかなか大きなメバルが隠れています。これはタイラギという貝です。スズキです。よく浅瀬の海藻の中で寝ていることがあります。海藻の根元に何か変わったものを見つけました。アオリイカの卵です。これは何でしょうか。変わった生き物です。今日は海に入ってすぐはあんまり魚がいなくて、ずっと岬の先端に向けて行ったんだけど、あんまり、なんとか石台をつけたぐらいで、結局あんまり漁は良くなかったんだけど、こう戻ってくるときにいろんな小場所をこう諦めずに探ってったら、結構いろんな海藻ゾーンがあったり、石ゾーンがあったり、なんかちょっとずつ雰囲気が違うところをこう諦めずにやったことで、なんだかんだスズキが取れたり、あと砂地のとこをこう一緒に一生懸命結構いろんなものを探したらマゴチを見つけたりとか、そんな感じで結果的にはすごい大量になりました。アオリイカ探してたんだけど、自分は見れなかったんだけど、友達はなんかトータルで3匹アオリイカを見たみたいです。すごいね。全一個もいらんの。作っといて。あんまいらんじゃろ。これはウナギの仕掛けを作るために海岸に打ち上げられてるアナゴの仕掛けのあの乗馬の部分は友達が持って帰ったやつです。これアサガオ水ないんじゃない？なんかアサガオに水がなさそうよ。
葉っぱがなんかしなーってなってる。結構水がカラカラになっとるじゃん、うん、もうちょっとや、いつもそんぐらいしかやってない。さすがにカラカラになったらもうちょっとやれば、下の方多分結構乾いと思う。結構出てくる系ですね。マジ、うん、2個目横通って出てきたんじゃない。こうして海中探検隊の一日が終わっていきます。